はい、どうも皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。無法地帯実況チャンネルへようこそ。本日なんですが、皆さんは、フェニキシアンクラスターアマリリスというモンスターをご存知でしょうか。このモンスター、簡単に言うと犯罪者でございまして、コナミが、やらかしたタイプのモンスターですね。もちろん今禁止なんですけども、今回はこのアンリミテッド環境によって使えるカードのリストに追加されましてね、このモンスターがなんで禁止なのかっていうのをちょっと皆さんにお伝えしたいなと。いうふうに思っております。これコナミ君単一付き忘れてますんで、完全に何回でも効果使えるんですけども、自分のフィールド上でこのカードが破壊されて墓地を借りた時に相手のライフに800ポイントダメージを与えると。でさらに自分のエンドフェーズにこいつ以外の植物族を除外すると、自身を特殊召喚できるっていう効果ありまして、要するに植物族が、墓地にいればいるだけ特殊召喚できるよと、エンドフェーズに。でリンク先に出てくると、そのリンク先のモンスターってかメインモンスターゾーン全部破壊するっていう、トポロジックプマドラゴンっていうモンスターいるじゃないですか。だからこいつのリンク先に無限にあのクラスターを引き起こしていけば、一生800万が与えられるっていうコンボあるんですね。だから植物族が墓地になんか10枚以上あって、でさらにボマーが場にあって、でボッチに、フェニキシアンがあるっていう状態を作ってあげれば、もうワンキルが成立するんですよ。なんで、今回は植物リンクの動きを使いまして、ダンディライオンであるとか、オフレスコープであるとか、それからロンファイアブロッサムであるとか、こういうモンスターの効果を使って植物リンクをしていって、で、途中でノーデンとか、ラバルバルチェインっていうなんかぶっ壊れモンスターも今回追加されてるんですけども、これを使って、ラバルバルチェインでクラスター落として、で、クラスターの効果をエンドフェーズに起動していくっていう感じになっています。はい。で、初動カード12枚ありまして、1枚初動、完全1枚初動となっております、基本的には。あ、植物族のコストがいることがありますけど、オフリス スコーピオの効果で。なんですけども、大体1枚で動きます。1枚初動全部で、10枚入ってます、12枚入ってまして、ロンファイアブロッサム、マスマティシャン、ダンディライオン、オフリス。これが全て1枚初動となっております。これが引ければ、先行アンケルが基本的には成立すると。いうことですね。で、ちゃんと誘発ケアも入ってまして、このデッキなんと、先行妨害がなかった場合の成功率 94% となっております。はい。94% で相手のライフ8000は削り切れます。はい。遊戯王終わりました。デュエル3倍。妨害を除いた成功確率、およそ 94% となっております。このデッキ、初動12枚あるんで。ドローソースもあるしね。なんか握ってるね、相手。それはちょっと一回テンションを施しで、破壊とか抹殺とかをね、ここで引きに行って、で、誘発ケアをしてから動くということができる時点でもう最強と言っていいの、この敵は。とりあえずですね、ダンディライオン、オフリススコーピオ、マスマティシャン、それからロンファイアブロッサム、このすべてのモンスターから、つながるようになっております。この全モンスターからワンキルが可能ということですね。はい、ぶっ壊れました。さあ、ダンディライオンの効果を発動。こいつも単一ついてないの、おかしいんだよな。単一つけろ、このモンスターに。バカなのかな、絶対におかしいですよね。今とりあえずアロマセラピージャスミンをとりあえずリンク召喚していく。ここ、リンク先に出すの忘れなきゃ大丈夫。アロマセラピージャスミンはリンク先のモンスターリリースするから、なんか真ん中にモンスター出さなきゃいけないんですよ、どっちにしても。で、このトークンを、なんか謎のサンガーバロン、ドリアスとかいう意味不明なリンクモンスターに変えて、はい。これブレインズの顔芸枠こと、敵キャラが使ってましたよね。はい。で、ドリアス君をリリースして、デッキから、ロンファイアバロン、ウラーラちゃんとケアできてる。抹殺の指名者ぶち込んでいく。ちなみに、ハカラ抹殺はガン詰めされてるんでね。はい。ウララとかゾウジスとかはケアできます。さあ、まずは、ここでローンファイブロスタムさっき1枚送ったから、あと2枚やるのかな、デッキの中に。別にね、天使の施しとかで送ってもいいんで、植物モンスターは。結構なんでもいけるんですけど、とりあえずローンファイブロスタムをデッキから特殊化していく。はい。でですね、ローンファイブロスタムは、フィールドの植物モンスターをリリースすると植物が出せるっていうことがあるから、ローンファイブロスタムでローンファイブロスタムを出してくるっていう動きをすると、墓地に植物毒が溜まると。あ、ちなみに、フェニクション、クラスターアマリリスっていう、モンスターでワンキルしていくんだけど、そのモンスターがその墓地の蘇生を、するのに植物族が墓地になっていきますよね。
スポアみたいなイメージなんで、まあ、とりあえず植物族をいっぱい墓地に貯める必要があるということですね。でインスタントフュージョンで QC ノーデンとかいう、これまたぶち壊れ禁止カード使ってこれも今回あれですね、使えるようになりました。ありがとうございます。 QC ノーデンからの UR 玉ぶち込んでいく。 UR 玉もね、意味わからん、なんかアンリミテッドカードにめっちゃぶち込んでるんで、僕ありえんこと起きてるんですよね。でですね、とりあえず、こことここで謎のサンアバロン出して、あまりの謎すぎるサンアバロン出して、これリンク先が下に向いてればいいです。別にどっちでもいい、正直リンク先が向いてれば下にね。で、こことここでコードブレイカーウイルスソードマン出していく。はい、でソードマン効果発動してゼロデイ出してくる。ゼロデイはね、引いても大丈夫なんでね、手札から持たせるんで強いですよね。でゼロデイでレベル4のモンスターに対してオーバーレイエクシーズ召喚。さあ、これが某王国のせいでめっちゃ高騰したと言われているラバルバルチェイン効果発動。オーバーレイユニットを一つ使い、デッキからカードを一枚墓地に送ることができる。ツアーツアーさあ、意味深最強単一スキルモンスターが出ていく。でそしてリンクモンスター適当に並べてあるんで、これ適当にトポロジックボマーとかいう犯罪者並べて、はい、そいつは犯罪者でもねえか、別にいいかもな、うん。で、あとはもう一生クラスターを起こしていけばいいだけだから、だからフェニキシアンなんだこれ、フェニキシアンクラスターアマリリスを特殊感で、リンク先に特殊感されたんでボマードラゴンが起こって、うおーっつって爆発して、爆破されるとクラスターを起こせるんで800万。でも、クラスターは鎮静化しないから、墓地から植物が除外すると自分また特殊ができる。でボマーが起こってバーンってなる。でバーンってなったから800万。でもう一回クラスターアマリリスの効果発動相手つけろ、相手つけろ、ここだけ消えてるか、カードに対決つけろバカだが発狂されると分かったこれ、どうかけて分かるだろこれ、作った時にこれ墓地から無限に潰したら無限にバーン当たられるなって思われる、これどうなってんだこのゲーム。おっと、相手も流されんだしねえな、お前全部クラスター発生のカフェを全部見てきた、お前の前からも残ってねえぞ、なんでこれ、自分の墓地で植物モンスターを死ぬほど食ってるんだ、つまりクラスターが蘇生できることは死ぬほど溜まってるわけだよ。お前最高スムーブね、クラスター発生して自分で爆破してもクラスター死ぬ、これスーパー最高スムーブえ大丈夫ですか、もし最後に見守っていただける感じ。あ、そう、まあ見たいなら見てっていいよ、どうぞマジで退治つけろよカードに。最近は結構ついてること多いですけどね、カード名指定のここまで見てたら最後まで見てけよ。はいはいはい、ハンド強そうですね、ハンドマジ安定するんだよね、これこのモンスター全部からいけますからね。ちなみに今一番初動今3枚来てますから、まあ、一旦天使の施し打ってから考えるか、墓穴引きたいですね、できれば墓穴とかを引いて、まあ、抹殺が大事なんで、まあ、墓穴を引いて、まあ、あ、なんかあるね、まあ、裏とか配るんだと別にいいや、あ、増殖する字は無理、増殖する字はもう死ぬほど特殊化するから無理、抹殺の示しをぶち込んでいく。で、増殖する字かます、で、除外する、で無効にする、で増字は通んなかった、オッケー、全く問題ない、あ、もうこれ勝ちって書いてます、僕勝ちって書いてます、はい、墓穴来ました、ありがとうございます、ありがとうございます。どこかマスマティシャンからいくか、マスマティシャンからちょっといきましょうか。で天使の男子は最後でいいや、とりあえずマスマティシャン召喚して、でダンディラインを落とすっていう犯罪ムーブから始めましょうね。はい、犯罪ですね、このムーブ犯罪ですね。ダンディライオンの効果発動、ダンディライオンの効果によってトークンが2個生まれていく。はい、こいつも対峙つけろ、おいコナミ、こいつも対峙ついてないとおかしいぞ、対峙ついたらワンチャン戻ってこれる、無理かな、とりあえずそのトークン2体で、サンアバロン出すわ。で、サンアバロンを出していく、植物族2体にしてね、アルマーするだけなんですけどね。はい、で、ドリアス2体でリンク召喚アロマセラフィージャスミン、あ、ちなみにマスマティシャンは真ん中に出してください、リリースするんでアロマセラフィージャスミンで、ジャスミン効果、マスマティシャンリリースして
デッキからローンファイアブロッサム出してくる。ローンファイアブロッサムがまあ優秀でね、これ植物モンスターの数を稼げるんでね、ポチの、ローンファイアローンファイアローンファイアってやるだけで、もうポチに3体溜まりますんでね、植物が最強ですね。でローンファイアブロッサム効果、ローンファイアブロッサムリリースしてローンファイアブロッサム出してきて、もういねえからオフリスで、オフリス特殊召喚成功時効果発動、手札からモンスター切るとデッキから、捕食植物出せる。でこれがオフリスダーリングと言われている、融合系のカードをサーチできるコンボ、超融合とかね、フュージョンデスティニーとかサーチできるんだけど、今回はインスタントフュージョンでカップ麺を持ってこようかなと思ったんですよ。はい、ダンディめんどくせえな、ダンディートークン出んのめんどくせえな、これ邪魔だな、トークンちょっと邪魔なんで、消しましょう。はい、これ邪魔にならないところに出しといて、ダンディ君ね、なんかね、ターンついてないからね、無限にトークン出んだよね。一旦ここで3リンクして、でインスタント打つで、ノーデン出す、これレベル4なんでね、めっちゃ強いんですよね、ノーデン君が。でノーデン特殊からの、自分の墓地のレベルの A か特殊召喚できるんで、これ何でもいいんだけど、特殊召喚してレベルがね、結構ね3が多いんですよね、植物族だから。ランク要素の意外と難しくて、そこをねカバーしていくためにいろいろやってんだけど、とりあえずこれここベリリスでしょ。でとりあえず、効果無効だから意味なくて、でユリスソードマンが出してこれて、でゼロで出してくると。はいはいほいはい、でゼロデイ出してきて、ゼロデイレベル4なんですよね。はい、これでレベル4モンスター2体でオーバーレイですよ。でレベル4 2体でオーバーレイするといえばね、もちろんラバルバルチェインですよね。どの環境でデュエルしてんだよっていうね。でラバルバルチェイン出していく、でラバルバルチェイン効果発動、オーバーレイの人も1つ使うとデッキから何でもカード墓地送れる。強すぎワロタ、強すぎワロタ。でここでフェニキシアンクラスターアマレリスとかいうぶっ壊れモンスターを僕ちょくって、はい、で、トップロジック出していくと、ういういうい、うい、オッケー。でだ、施しぶっこんで、で3枚ドロー、はいはい強いですね、いいですよ、裏なのきました、最強です、オッケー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 、オッケー、よし、なんかあるな。なんかチェーンしてんな、何かありますね相手。何ですかこのタイミングで光ってるの。ニビルはもう打てないか。エンドフェイズ、さあクラスターを発生させていくぞ。あ、誰だお前、クリフォトン誰お前。このカードを、あ、偽ないからって自分が受ける全体ダメージはゼロになる。いや強っ、いや無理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 、全然無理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 、全てのダメージゼロになるのは無理だよ。お前すげえカード入ってんな、アンリミテッドカード読んでんな、お前先行暗記の対策かこれ。うわー強え強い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 よ、強いな、お前やるな。何先行暗記の対策が完璧にできているだろ、バカな。クラスターマリネス、これ特殊化しても、ボマードラゴンのところに特殊化しても意味ないから、これ、リンク先じゃないとか出しとくしかないか。やばっ、バーンダメージもケアしてくんの今。この環境、現代遊戯王。先行ファンキル失敗したんだが。いやでも、相手3枚だぞっていうな。いや、そんな簡単に動けないでしょ。3枚は。事故れ事故れ、普通に事故れ。事故れ倒せ。あ、なんだこれ。あ、トーチゴリムこれ。トーチだな、やばい。こっちはやばい。いや、うらら打てるとかある？これどっか。どっかでこれうらら打てるとかありましたっけ？トーチゴーレムのバトル。え？まさか。ま、ああ！うわー！ネクロフェイスだ！やばいこと起きた。ここから入れる保険はありますか？ちょっと待って。
待ってちょっと待って、相手反応強すぎません？こんな何このクソ環境、なんでこのクソ環境、おい遊戯王って神ゲーだな。